ごぼう。うん。Так, редька. А,これ人参。うん、人参、ごぼう。それから豚肉と、うん。入れて、作った。食べてみて。うん。はい。おー。美味しい。美味しいか？美味しい。ちょっと持ち帰り？いやいやいや。おばあちゃんが食べるから。いいよ。өзі тамақ пісіріп жейді. 90 жаста. ごぼうも食べてみて、おばあちゃん作った。окей. あと何？これ何？あ、紅茶か。茶です。あ、これにテルモスに。もうできてる。Kaynadı iyi. Ha? De? Geçirdi. De? 入れてくれる。俺？できる？麺粉いっぱいで。いっぱい？いっぱい入れて熱いけどね。気づきや。終わり？まだ？もうちょい？それぐらいしとこうか。いいよ。はい。はい、よし。じゃあ、お茶入れよう。で、これ、チャイ、зеленыйチャイみんなにちゃって。さあ、今日は何日？おばあちゃん。Так, бүгін деген? あれ、今日何日？ 23。これ何の日？記念日？今日はな、勤労感謝の日。勤労。День труда бүгін Японияда. 1 мая, в смысле. みんな元気よ。1май бүгін бізде. Ну, День труда Япония. おばあちゃん何やってるの？なんかピーピーって言ってるよ。別にピーピーどうだった？何？あ、こっちか。ご飯か。次ペチか。Бабушка тамақ жеп обед помешали. こっちか。何ピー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 って。この間な、サパールさんが行ったとこな、五条やろ？五条。本願寺さんの部員の人でみんなやったはずやろ？あれね、それでああいうことやらはんねん、坊さんのとこは。わかりました。Ладно, давайте. Всем пока. тамақ жейді. これカイロ。カイロから。おばあちゃんはある？бұл деген неме? Грелка. これ背中にとか足にな。こういうここ結局ね、足はな、やっぱここから来るんやって。спина не затканная. Дикопластырь. 自分のこの肌に、よくするはずだかんよ。やけどするから。қолға чаптабаш керек. あれか。背中だけ。いや、足のここ。わかりましたね。жамбаштарға чапташ керекって. Окей, いただきます. ありがとう. Мінекей, грелкалар чаптап қоясың, ысыйт кәдімгідей.